水で溶くだけ。卵入れなきゃね。あ、卵ね、うん、油は。ねえ、悪いけどちょっとそんなこと後にしてくれない。ちょっとだけ。材料はここに並んでるでしょ。ああ、要するに野菜を切り刻んで揚げるだけだ。そうそう、了解。あ、どうも。あ、あんた、ご注文は。いいの、自分で揚げるから。どうも。え、なーに、あの人、今時の若い子。おばちゃん、はい、いらっしゃい、毎度どうも。なんでもいいからさ、あの揚げ物なり痩せくれない。そう、大雑把に言われたってさ、こうほら、いろいろあるからね。じゃさ、おばちゃんの好きなのでいいよ。まあ、ずいぶん手を抜いた買い物だね。ね、おナスでしょ、それからおさつ、ごぼうと人参のかき揚げ、うん、あ、それからね、ししとうなんてのもおつなもんだよ。あ、ピーマンの子供か、これもいいね。待ち伏せてたな。今日は引っかからないよ。どうしたのよ。で、本物の涙なんかこぼしちゃったりして。かわいそうなんだもん。何が？犬だよ。いないじゃない、どこにも犬なんて。いたんだよ。みんなでいじめてるんだ。助けてよ。あのね、私これから揚げ物で忙しいの。テルボーの相手なんかしてられないんだよ。お前、テルボー、あれ、テルボー、面白そうだな、この犬。そうだ、明日学校に連れてこうぜ、この犬。そうだな、やめなよ。そしてみんなに見せようぜ。なんだよ、お前。かわいそうだよ、離してやんなよ。こいつ、俺たちの見つけた犬だぞ。返せ、返せよ。出せよ。なんだよ、この下の子いじめて。やめて、犬だ。行かないよ。大丈夫かい。あー、すりむいちゃった。おらん、こいつ本当にいじめられてたんだね。野良犬かな。首はないもん。でもこいつとぼけた顔してるよ。ほら、かわいいじゃないか。ねえ、うちに連れてこいよ。そうだね、またこいついじめられちゃうもんね。よし、じゃあ今日からこいつも大国家の一員だよ。先生が大阪に。そんなはずねえだろ。そうよ、先生は札幌よ。今頃はね、お葬式の真っ最中だぜ。え、
いやね、版画家の富田先生の奥さんが亡くなったんで急遽北海道すっ飛んでたんだよ。じゃああれですよ、そこへちょこっと顔出して、それから大阪にすぐ飛んだんですよ。そうじゃなきゃうちの大阪支社に来ても前借りするわけないでしょ。前借り、ちょっと偽物なんじゃないの。ええ、これね、絶対に本物だって。うちの編集と電話で話したんだ。おい、前借りっていくら前借りしたんだ。30万。ひどいな先生も、一言こっちに連絡してくれりゃいいのに。ともかく先生が前借りしようか何しようか、こっちのペースには関係ありませんけどね。いや、それじゃ困るんですよ。あのね、もうとっくにですね、増刊号に先生の前借りも組み込んじゃってるんですから。大至急あさってまで一本。ない袖は触れないのよ。それをなんとか、ねえ、リスケさん、ね、なんかこうグッドアイデアかなんかで。作者は先生なんだから、大阪中探し回って先生に頼めばいいじゃねえか。ああ、そういう絶望的なこと言わんでくださいよ。なんだなんだ、あの音は。うちが仕事中に無神経にああいう音を立てんの、このうちには一人っきいないでしょ。なるほど。何してるんだよ。あ、ちょうどいい、ちょっと手伝ってよ。バカ、手伝いに来たわけじゃねえよ。じゃあ邪魔しないで、グズグズしてるとさ遅くなっちゃうんだよ。一体何を作ってるんだよ。人間の家か。うん、ワンちゃんの家。ワンちゃんっているか。そう。どこにいるんだよ。あれ、今までここにいたんだけどな。ここにいた。おい、おい、おい、リスケー、リスケー。あ、来た来た。ほら、お前のお家ができたぞ。おい、リスケっていうのはどういう意味だ、どういう意味だ。リスケさんに似てるだろ、割と。何？わ、冗談じゃないよ。なあ、テレボ、テレボ、いい子だからな、この犬、元の持ち主のとこ連れて帰れ、な。ちょっと、そう、頭ごなしに決めつけることはないよ。うん？いや、俺はね、このうちの責任者として絶対に犬なんて飼うことは許さんからな。だってさ、リスケさんだって子供の頃こんな覚えは一つや二つあったでしょ。俺はそんな無駄な神経つかなかったの。あら、動物を飼うのが無駄なことは私は親切な思いやりだと思うけどね。ヘリクスを言うな、ヘリクスを。いいだろう、私だってさ、フェルボーニーに思いやりがあったと思って感心してんだから。思いやりを養うのに犬なんて必要ないだろ。何、犬にこだわるね。うん、気に食わないんだよ。ちょっとやっぱりほら、犬らしい名前じゃない、名前じゃない、名前じゃないよ。犬ってのさ、人を吠えたりほら噛んだりしてうるさいんだろうな。だから番犬になるんじゃないのよ。いや、そうじゃなくて、ダニが湧いたりほら、飲みが湧いたりして。お風呂入れてちゃんと手入れさえ、フラちゃん大丈夫だよ。名犬リンチンチンってのあったら、あれがいいんだ。リンチンチン、チンチンチンってのはどう。それがいいね、面白いや。いや、おい、チンチンチン、ご飯まで散歩しに行こう。早くな、お米研いでる途中だった。犬はよせよ。何がチンチンだ、バカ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 。ああ、雑炊か今夜は。さては手を抜いたナイツ。いや、たまにはさっぱりしたもんもいいじゃないか。こっちは育ち盛りなんですからね。こんなんじゃ持たないわよ。菓子パンでも買って食べよう。贅沢言っちゃって。どれどれどれ。うん、塩味がちょっと足りないかな。やった。まだできないの。おお、もうできたできたできた。本当だ。じゃあこれに入れて。オッケー。何が気に入らないんだかさ、プリプリしてんのよ。先生に当たりゃいいんだよな。そうよね、前借りした当人にね。誰かお腹壊してんの。うん、我が家の夕飯一口どう。いや、あの子が作ったんじゃ。まあまあまあ、そう言わないでさ、ちょっと味見してみてよね。あら、ダメよ、それワンちゃんのなんだからさ。え、ワンちゃん。そう、ワンチンチンつってね、今日からここの住人、いや、住犬だ。ああ、それでテルボーのやつ箸がいらねって言ったのか。あんた何、私に犬のご飯の味見させたの。いやいやいや、俺もね、知らなかったんだよ。あんたもあったでしょうか。犬の分なら犬の分って分かるようにちゃんと。どうすりゃいいんですか。犬用の鍋だってこういう一目ではっきり分かるようなもん使おうとかなんとかさ。どこに売ってます、その鍋。知らないわよ、そんなことは。まあまあまあ、お蝶姉さんもさ、腹立つのは分かるけどさ、何も犬の残りを食ったわけじゃねえんだから。だって嫌じゃないの、犬の上前跳ねたみたいで。なんだよ、うるせえな、犬犬犬って。いやいやいやね、あのね、
犬の飯を食ってしまったんだよ。ああ、いやだ。だから犬を飼うのは反対だって言うんだよ。そうよ、猫にしなさい。猫？いや、ダメ、ダメなんだ。俺はね、猫の走った後をね、歩っただけでね、こう、喘息が起きたんだよ。俺見ろ、人それぞれな、動物を飼うってのは抵抗があるもんなんだよ。いいか、犬を飼うのは反対だぞ。じゃあ先生が帰ってから改めて相談する。先生だって反対だよ。どうして？先生はな、猿年なんだよ。犬猿の仲って昔から犬と猿は仲悪いんだ。あら、だって桃太郎の犬と猿は仲良しだよ。いや、あらお前、猿の方がホモだったんだよ。なんだかムカついてきちゃった。ガツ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 つまみ食いなんかするからだよ。大きなお世話よ。あ、これはビルでもぐったりとお腹の中消毒しなきゃ。どう、付き合わない？俺は犬の飯なんか食ってない。あ、そうですか。じゃあ私はちょっとシャブちゃんと食べてきます。おい、サブに手出すなよ、いいな。いや、もう遅いんじゃないの。あのアゲハチョウチョミ、俺たちの食うものは今作る。だったら早く作り。今夜の献立は精進揚げ。精進揚げ？おい、精進揚げって言うとあの揚げ物のことか。そうよ、そのつもりで買ってきたわよ。おい、ダメだよ。火事になったらどうするんだ。火事？そうだよ、油の中に火が移ってな。お前ならやる。お前なら絶対にやる。バカにしないで。バカにする。いいか、この家が火事になってからじゃ後悔したって遅いんだよ。この家で油を使うことは絶対許さん。いいな。じゃあ今日のおかずどうすんのよ。それはお前が考えることだろう、このバカ野郎が。わかったわよ。精進揚げ食いたかったな。さ、長年この商売やってるけどね、材料持ち込みでただ揚げてくるってのは初めてだよ。ごめんね、あいにく油切らしちゃってさ。買えばいいでしょ、油なんか。ケチで買ってくれないの、あいつ。あんた悪い亭主持ったんだね。だけでさ、こういう揚げ物が食えるなんて儲かりだよな。材料費は別にかかってるんだからな、そうありがたがるな。これじゃ肝心のものは抜けてんだよ。肝心のものは分かるか。何？お前の足、大根おろし。あ、そっか。なんかどうでなんか物足りないなと思ったのよね。でも今夜勘弁してや。いつもこうなんだから。だいたい料理を真面目に作る気持ちがあるのか、お前は。食事中ブツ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 言わないでよ。消化に悪いわよ。そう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 、なんかね、こう楽しい話をしながらね。あ、そういえばさ、うちのチンチンチンがさ、そのうち子供を産んでさ、二代目三代目のチンチンチンがどんどん増えて、うち中チンチンだらけになったり、兄貴のだか俺のだか分かんなくなったりしてな。チンチンチンはオスだよ。ところで、うちの犬なんだよ。もう犬の話じゃやめろよ、特別上に。どうして？俺は文化なんだよ、もうやめちゃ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 。そう？ああ、俺朝までぐっすりだったけど。いやいや、お前気がつかなかったわけだよ。犬が吠えるたんびにうなされてた。じゃあ兄貴は朝まで起きてたってわけか。そうなんだよ、犬が吠えるたんびにな、イライラして。慣れてないからだよ。今に近所からクレームつくぞ。今夜から泣きません。もうどうしてそう犬をかばうんだよ、お前犬としか。違うよ、いいだろ、天涯孤独のさ、犬なんだから同情したって。カナミちゃんは優しいからな。ああそう、俺は優しくないの、非人間的ってわけね。ああそう、俺だけのけ者なのね。分かった分かった、分かりましたよ、たかたか犬だ。あれ、何これだ先生。ん、ちょっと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 、分かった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 、先生の大阪行きだろ。そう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 、ねね、アフリカ昆虫展、ほら。それがどうしたんだよ。大阪のデパートでやってんだよ今。しかし何もね、札幌からわざわざ行くことはないじゃない。
それが病気の病気たるゆえんか。なるほど、ね。一万種も集まってんだってさ。もしもし。はい。そうですけど、どんな。あ、先生。あの先生、あのですね。ちょっと待って、ちょっと待って。余計なこと言うなよ。あ、先生、電話変わりました。あ、リスケでございます。あ、先生、どうですか。は？お元気ですか。今どちらに。大阪。あ、そうですか。で、何しにですか。この波長の研究会、ご出席なさるんですか。あ、そうですか。それはようございましたですね。四五日もかかるんですか。はあ、いや、それは構いませんけど、はい、あの一回分のあの連載があの割り込みまして、はい。は？あ、しかし、あ、アイディアが、はい。あ、はい。グズ、これ。あ、いや、先生のことじゃありません。あ、どうもどうも。うん、はいはい。ちょっと待ってください。はいはい。はい、お待ちどうさま。はい、はい、どうぞ。はい、今日はね、交互にダム入れちゃダメよ。缶詰なんだからね。いけ。犬と猿が？はい。犬がレズで？猿がホモ？はあ。リーコが行く白黒ロード、ポルノ小説家先生の巻、奥に鶴を。あの家だわ。ごめんください。しーん。という返事は留守っていうことかしら。いや、扉が開いている。ドドドドドド。一体何の用ですか、こんな朝早くから。原稿ならできていないし、サインなら今寝る時間だから。さすがポルノ作家、真っ昼真っ暗寝ちゃうの。僕たちは夜行性動物。いや、夜やって昼寝るんです。まあ、さすが。ところで君は一体何者で何の用。コロコロと体位が変わるんだから。私、色の道修行中のさくらりーこって言います。はい、先生のおそばにいれば勉強になるのではないかと思って。なんだ、弟子入り志願ですか、女の子のくせに。君、ポルノ小説書きたいの。いいえ、小説ではなく、わいせつの勉強。湧いてきた湧いてきた。君、それはね、僕の場合はわいせつだわいせつだって言ってほしいのよね。わいせつだわいせつだ。僕ら文学者は表現をユニークにしないとね。 A 子の Y の字の部分に B 助の唇が接近した。その表現、昨日読んだ先生の小説にもあった。めしべとおしべの間を A 子の指は蝶のように舞い、 B 助の指は蜂のように刺した。それもありました。うん、やっぱりそうか。取材時間不足でどうしてもワンパターンの表現になってしまうんだよ。待ってました。では取材で協力します。君、失敬ですぞ。僕は小説家、小説に全勢力をつぎ込んでしまってるので、もうそっちの勢力の方は全然勉強にもならなかったわね。チャランポラン、チャランポラン。グー。最高にグーですね。はい、思ったよりはかどったな。おい、一息するか。どうもごめんなさい。気持ちいいですね。あ、そうだ、今日も来てね、お昼サービスしちゃいますよ。何？本当？ほら、そこで新しくできたラーメン屋で。私あそこね、開店祝い行ったのよ。スープがグーよ。チャーシューもうまいね、チャーシューも。あ、そうですか。じゃあみんなが保証するならね、間違いないよ。行きたい、行こう。せっかく、取ってみましょう。いや。なんで？どうして？いや、一人ぐらいさ、留守番がいないとね。ああ、剣道三段に義理立てか。いや、泣かせますな。いやいやいや、そうじゃなくてさ、サクちゃんにね、みんなでおんぶしちゃう、それ大変だしさ。お前ね、サクタがこんなこと言うなんて一年に一度あるかないからの、このチャンスを。まあ、勝手にせえ。おい、行こう、行こう、行こう、チャーシュー食って。あ、行こうじゃねえ。ほなみちゃん、お昼にしようよ。今、支度しようと思ってたのに。いいんだよ、みんな出かけだから。あら、また外食？もったいないことするよな。でも悪いわね、一休さんに働かせちゃってさ。水臭いこと言いっこなしだよ。でも、場所変えてお昼食べるのも悪くないね。そう、生活をエンジョイする文化人としての余裕だね。うん、下には番犬がいるから空き巣の心配なし、言うことないよ。サンキュー。あ、うまそう。どう味？おいしい。お、じゃあチャーシューあげちゃう。バカ野郎！
とした留守に。なんだよこれは。使い物にならねえじゃねえか。二人でどこにいたんだ。物干し。二人で物干しにいた。ちょっと変わったとこで飯食おうかと思ってね。そう、物干しで飯。とにかくあの犬が全て原因なんだ。だから最初から言ったろうが。だってこんなことになるんだ。現実になったじゃねえか、こんなことに。出てってもらうの、あのチンチンに。ねえ、もう一度謝って。ダメだ、捨ててこい。もし嫌だって言うなら保健所に電話して引き取りしてもらうぞ。いいな。グズグズするなよ、グズグズ。ストップ。なんだってあんなことしたんだよ。ヘルボーにどやされるだろう。どうしたんですその犬。困ってんだ。ヘルボーがこの犬拾ってきたんだけど、リスケさんにどやされて。それ兄貴は犬嫌いもいいところだもの。やっぱり一種の恐怖症だね。あれは噛みつかれてもしたのかな。とにかく犬が座ってんの見るだけで回り道するくらいだからね。じゃあいずれは始末される運命か。でも捨てんのかわいそうだね。ヘルボーがっかりするもんね。だってあの子さ、いいお友達ができて張り切ってるんだもん。どうしようかな。このまま家出したくなっちゃったよ。あ、じゃあ俺預かろうか。安く引き受けちゃったけど、これちょっと作戦が必要だな。はあ、今月から2000円の割増か。ため息つくなよおめえ。従業員にはサービスしとかなくちゃ。そんなこと分かってるよ。分かってるじゃねえか、いちいち言うことねえだろよ。ただいま。お、ご苦労さん。お、サブ喜べおめえ。こいつがな、今月から給料よ、お前ちびっとだけどな、あげてくれるってさ。いいですよそんな。遠慮することはねえんだよ。めったに言うことはねえんだから。いや、まあまずか1000円の値上げだから、そう気にすることはないって。1000円？ああ、いや、本当にもう頼みづらくなっちゃったな。なんで？いや、一丁目の服部さん。おお、鉄火の好きな。なんか、一家で旅行するらしいんですよ。あら、まあ、どこへ？あ、ポートピアかな。あら、それで、四五日留守にするから、ワンコを預かってくれって。犬？あら、あそこ犬飼ってたっけ。チンチンチンっていうパンダの親戚みたいな可愛いやつなんですよ。ちょっと見ませんか。なんで、もう連れてきちまったの。ええ、表に。あんた、チンチンチンがいないぞ。あのね、逃げたの。ヘルボー、これを誰がやったと思う。犯人はあの犬だ。コナミちゃんに始末してもらったからな。もう諦めろ。約束破ったな、バカ。おい、ちょっと待て。ね、おうな、癖になるから、おうな。コナミのバカ、リスケの大バカ。テルボー、ヘルボー、心配ないって。犬は捨てやしないよ。サブちゃんが預かってくれた。今頃チラシの残りでも食べてるよ。でもさ、まだ犬には会いに行かない方がいいよ。ほら、またリスケさんにバレたら騒動だからさ。100万円取られないで済んだね。サブちゃん、表掃除してきてくれないかな。ほら、チンチンチンがね、この太いのやっちゃったよ。すいません。お願いね、はい、臭いわよ。ちょっとあんた、え、保健所から見回りに来たらどうするのよ。あ、預かってるって正直なとこ話しちゃいいやな。お電話だよ。はい、ありがとうございます。こちら資金でござ…あらま、服部さんはどうも。出前です。ご旅行じゃなかったんでしょうか。お宅からね、ワンちゃんを預かったもんでね。ワンちゃん飼ってない。あら、
様、あら、そうですか。じゃあいつもの鉄火巻きを、はい、サビたっぷりとサビ抜き2人前ですね。はい、毎度ありがとうございます。どうも失礼いたします。サブ、すいません。お前捨て犬拾ってきたのか。いや、それがサブちゃん、給料の割増し1500円にするからさ、あの犬ちょっと捨ててきてくれない。はい、残りは明日の朝だ。はい、どうもご苦労さん。さ、どうも。私泊まろうか。いや、お蝶姉さんの分はさ、俺が。あなたに聞いてんじゃないの。だって何も徹夜までしなくたってね。え、んじゃあ原稿明日の午後でいいの。うん、いいっすよ、明日の午後十分。はははは、助かった。人がせっかくやる気起こしてんのに。そのやる気、それが怖いんですよ。何言ってんの。はあ、また今夜も一人寝か。あの、何でしたら。チンチンチンの方がまだマシ。チンチンチン。あっ、へえ、犬に会いに行くのにおめかしして。エチケットだよ。買い物してくれた。うん、ちゃんとね。ほら、おじさんに会ったらさ、ちゃんとご挨拶するんだよ。犬でもさ、居候なんだから。うん、あら、できた。なんだよ、まだ用意してねえじゃねえか。しょうがねえな。なんだこれ、ドッグフード。あ、どこ行くんだ。友達の誕生祝い。おい、ちょっと待て、ちょっと待て。誕生祝いにドッグフードを持っていくなんて前代未聞のプレゼントじゃねえか。その子んち犬飼ってるんだよ。犬。おい、まさかあの犬じゃねえだろうな。いや、あの別の犬だよ。ね、テレボ。うん、リスケさんの知らない犬だよ。本当だろうな、テレボ。うん、じゃあ行ってくる。いってらっしゃい。なんだサブ、出前か。うん、ちょっと、俺か。しに来たの。保健所が見回りに来たら困るって中見さんが。チンチンチン。こんなことだろうと思ったよ。兄さん、これ大目に見てさ。ダメだ。いいか、誰が何と言おうと絶対許さんからな。俺は嘘をつかれたんだけど頭に来てんだ。お前が嘘をついたんだ。どうしても買うってならいいだろう。その代わり俺が出ていく。リスケさん、問答無用。いいか、捨てるのか買うのか、イエスかノーか。肉屋さんでもらってきてあげて。でお別れだもんね。おう、どうしたの。チンチンチン。で、テルボテルボがさ、もっと大きくなって一人で暮らせるようになったら何匹でも飼えばいいじゃない。それまで我慢すんだね。リスケちゃん、どうして犬が嫌いなのかな。こればっかりは理屈じゃないらしいよ。ねえ、あたし明日一緒に捨てに行ってあげようか。いいよ、一人で。本当？もう諦めたよ、僕。私のクラスの子でさ、料理学校やってるママがいるのよ。コナミを特訓してもらうか。でも落ち込めたらこっちが赤っ恥かくもんね。私ね、あの人に残り物をもらいに行かせようと思って。取り物って。毎日料理の実習やるのよ。たくさん作るから余っちゃうんだって。それもったいねえな。ねえ、リスケさん、そうしようか。お前たちね、情けないこと言うなよ。そのうちこなみちゃんだってうまくなるから、子供は黙って飯食え飯。缶詰開けて昼ご飯なんてうちだけよ。明日はさ、俺があの飯作ってやるからな。
ねえリスケさん、テルボー物置で寝たいって。毛布で寝床を私作るからさ。いいだろう今夜だけ。勝手にしろ。私も付き合うからさ。しかしお前もとんだ厄介者だったね。今度はいいうちに拾われな。ちんちんの夢でも見てんだねきっと。兄貴。腹壊してんのかい。別に何でもないよ。寝ろ。だって何回もトイレに行ってさ。いいから寝ろってるせいな。本当に意固地だからな。何？うるせえってんだ。早く寝ろっつってバカ野郎。なんか俺一人だけ悪者見て。私が変わってもいいよ。テルボが学校行ってる間に私がワンちゃんどこかへ。いいよ。僕が行く。そう。テルボが見つけてきた犬だもんね。おい、可愛がられるんだぞ。行こう、チンチンチン。壊したり大変だね。あ、手伝おうか。わかるよ、かなみちゃんの悔しい気持ちで。一休、仕事場に戻れ、仕事場に。あのね、坊や、うちは犬を売る商売でね、飼い主の紹介をやってないんだよ。それにこの犬は雑誌もいいところだからね。まあやっぱりお金を出して飼うとなると、うちのように血統証明書使う犬じゃないとダメなんじゃないの？あ？あら、どうしたの？昨日悪いことしちゃったと思ってさ。もういいのよ。犬も始末しちゃったし、今頃きっと誰かに拾われてるよ。テルボがっくり来てるだろう。そりゃね、やっぱ傷つくよね。あ、これ渡しといて。テルボの好きなカッパ巻き。あら、悪いね、気使わしちゃって。兄貴も根はいいやつなんだけど頑固だからさ。コナミさんも大変だろう。平気、負けてないもん。まあそのうちいいこともあるさ。それじゃあ頑張って。うん、今頃さ、テルボー学校からお腹すかして帰ってくるからきっと喜ぶよこれ。じゃあ、うん、おやつ助かっちゃったな。もしもし、大国です。担任の、あ、いつもお世話になっております。いえ、テルトシ君なかなか活発でめったに休まないのに今日はとうとう来なかったもんですから。どこか具合でも。あ、ちょっと風邪気味なんです。あ、はい、あの明日は必ず。え、どうもすいません、わざわざ。え、またどうも失礼いたします。テルボったら本当にもう。でも分からないこともないな。おい、何しとること言ってんだよ。お茶入れてくれ、お茶。後にしてください。休養はできました。休養？休養ってなんだよ。まだ発表の段階ではございません。お茶湯ぐらい入れる時間があるだろう。自分で入れたら。嫌な女だね。
あんな女になるな。当てずっぽに探しちゃったってね。犯人は現場に戻る。これだ。な、待て。ダメだな。ほら、おいで。おいで。何やってんだ。ダメだなぁ。これどうしたんだよ。お手一つできないんじゃ新しい家に帰れたってバカにされるぞ。朝から教えてるんだからいい加減に覚えなよ。ヘルボーそっくりだね。学校サボったんだろう。先生心配して電話かけてきたよ。いいよ怒られたって。犬のためなら平気だよ。ずっとここにいたの？ついてきちゃうんだ。つないでおけばいいじゃないか。キャンキャン泣くんだ。どうしようもないね。ねえ、どうすればいいんだよ。ねえ。二人で頼んでみようか。え？伊助さんにした。もう一度二人で頭下げて頼んでみようよね。うん。麦、はい、締め切り1時間前に仕上がり。さすが皆さん、ベテラン中の大ベテラン。別に褒められたって何も出ませんよ。いや、こっちから出ますよ。はい、どうぞどうぞ。おあ、どうぞ。パチンコだね、さきちゃん。あ、ピンとくるとこ見たらね、これ好きなんで。いくちゃんもかなりやるんだ。私ほどじゃないけどね。あれ、お嬢さんもやるんですか。そのおしなやかなお手手で。ワン、頼み聞いてやってよ。リスケさんの言うこと聞くからさ。いいだろ、いい犬飼っても。テルボーはさ、あの犬をいじめっ子からかばって蹴っ飛ばらされたんだよ。どんなに流れようとじっと我慢してたんだよ。普通じゃできないよね。ちょっと先生の留守中はあんたが責任持ってよ。もっとさ、こうお父さんの気持ちになってテルボーのこと考えてよ。リスケさん、テルボー、俺の目の届かないところで帰る自信あるか？うん。仕事の邪魔はさせない。うちの中には絶対入れない。約束するよ。じゃあ勝手にしろ。よかったね、テルボー。チンチンチンに話してくる。いいとこあるんだね、リスケさん。何言ってやがる。でもさ、どうして犬が嫌いなのよ。犬は恩知らずだからな。あら、でもさ、犬って3日飼えば3年恩を忘れないって。俺の出会った犬はな、そんな殊勝な犬じゃなかったんだよ。そりゃ俺だって子供の頃は犬は可愛いと思った頃あるさ。ある時野犬狩りでな、犬が全部捕まっちまった。俺は可哀想になってな、犬を檻から出していると思って鍵を盗んでそっと開けてやったんだ。そしたら犬のやら恩を忘れやがって、もう俺のところ一斉にわーって噛みついてきやがったんだよ。日が経ってたんだよ。ほら、殺されるかと思う。バカ野郎、噛みつかれてこっちの身にもなってみろ。予防注射バンバン打たれるし、おふくらオロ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 するし、今でもな、季節の変わり目になるとその傷がうずくんだよ。でもさ、チンチンチンはとっても優しい犬だから、リスケさんを本当のご主人として尊敬すると思うよ。冗談じゃねえや。お立てだってダメだよ。俺はあのチンチンチンと絶対仲良くしねえからな。どこを噛まれたと思ってるんだ俺は。チンチンチンだよ。
おい、子供さんに上がりってことはねえだろうよ。ジュースでも出せよ。それリナだよ、たぶん。何言ってんだよ、本当に。出せってんだよ、ほら。わかったよ。何？あ、ただいま。おっ、おかえり。サブ、おめえ遅いじゃねえかよ。あ、奥さん、詳しいことはこいつが。あのサブ、こちらな、ゆうべのおちんちん、じゃなくて、ほら、昨日おめえが連れてきた犬いただろ。あのことでな。この写真の犬なんですけど。ええ、確かにこいつですよ。やっぱり、うちの犬なんですよ。ちゃんと首輪つけとけばよかったんですけど。あ、ちょっとサブちゃん、聞きそびれてたけど、あんた、あの犬どこへ返しに行ったんだい？そうだよ。大国さん。一仕事終わったからな、半日高級だ。君ものんびりするといいや。あの人のところかい？よろしくね。よろしくねって、別に あいつのとこ行くわけじゃないよ。あ、私なんか犬しなくたっていいんだって。なんで俺がお前に犬しなきゃいけないんだよ。不愉快だな。あ、なんだよ、玄関から出前持ちってね、裏から来ることに決まってるんだよ。お客さんなんだ。お客さん？うん、ちょっとテレフォンに聞きたいことあってさ。テレフォンに？いる？いるよ、裏で犬と遊んでる。え、あ、じゃあまだあの犬いるの？あ、よかった。よかったってお前が嬉しがることないだろう。こっちはね、泣きの涙で。いやいや、もう大丈夫だよ。あの犬でちゃんと帰るところあるんだから。え、奥さん、いるそうです。まあ、どうも。突然お邪魔いたしまして、 私どもの犬が大変ご迷惑をおかけしたそうで。それじゃあ、あの犬、お宅の犬なんですか？あ、そうですか。そうだって。ほら、ご案内して引き取りにいらしたんだから。な、こなりちゃん、テルボはな、君の言うことしか聞かないと思うんだよ。だから君は交渉してくれないか。いや、俺はほら、犬に会わないって約束したから。な、な。ほら、おてほら、おてちんちんちん。ちょっと待ってください。あ、ね、テルボチンチンチンが捨て犬だったから、テルボ飼う気になったんだよね。チンチンチンさ、家出だったんだって。今お家の人が来てるの。返してあげよっか。やだ、チンチンチンは僕の犬だ。誰にも渡しまんか。おいで、テルボ。坊ちゃん、ごめんなさいね。うちの子、友達がいないでしょ。その犬をとっても大事にして、いなくなったもんで幼稚園にも行かないのよ。まだお母さんの欲しい子犬の頃にうちへ来て、この子がそのワンちゃんのお母さんのありなの。テルボ、私のちょっとした不注意でせっかく拾っていただいたのに悪いんですけど。ねえテルボ、返してあげよ。嫌だ。テルボ、チラチラおいで。チラチラおいで、いらっしゃい。チラおいで。あ、行こうね。どうしたの？行こう行こう。坊ちゃん、ありがとう。チロに会いたくなったらうちの方に遊びにいらしてくださいね。じゃあどうもお騒がせいたしました。そちら、はい、いいわ、いいわ。ちゃんがお世話になったってお返しだって言ってね、美味しいサンドイッチが届いたの。下に降りてこない？じゃあテレボーの分取っとくからね。おかえりなさい。
テルボどうした？ハンスト中。しょうがねえな。じゃあこれ渡しといてくれ。何？いや渡せやからんだよ。早く行けよ。なんだよ勉強中に。ごめんごめん。これリスケさんのお土産。はい、開けてよ。チェックか。ジンジンジン似てるね。バカにするな。言うてんじゃないや。ストライクアウト。みすけさんもいいとこあるんだね。気使ってるんだよ。ラジオカーが来て家庭訪問の生放送をするというのでみんな大混乱だって。奥さんの純子さんは家出しちゃってるし、それを週刊誌の人が嗅ぎつけるし、私とお母ちゃんとでごまかすのに一苦労。そして生放送の時何を思ったか、テルボーが大変なこと。もうどうしよう。